はい、こんにちは。柴崎ですよ。ねお元気ですか？はい。あ、よかったね。おかげさまでね、柴崎も今日も元気に絵を描いてます。さて、今回はですね、水彩画の基本の木をやります。おかげさまでこの水彩画基本の木ね、ご好評いただいてまして、え大変わかりやすかったというね、お褒めの言葉、たくさんいただいてるんですね。本当にありがとうございます。ということで、今言ったように、今回はまたその水彩画の基本の木です。今日書くものは、あの果物です。さあ、ね。では、一緒に、ゆっくり柴崎書きますからね。一緒にやってみましょう。はい、やってみましょうね。今回はね、この洋梨を描いてみたいと思います。ねえ。ほら、こんな形してるんだよね。上と下が丸いのが2つあるでしょ。そこを見るとこうなってるね。そして上はこんな形です。もうなんか斑点もあるし、色も変化あるね。さあ、ではここに書きますよ。鉛筆で書きましょうね。はい。この辺りにちょっとね、書きたいと思います。少しね、大きめに書くからね。はい。それでね、中心線ですけども、今日は洋梨が少し傾いた感じですね。そして下の丸、上の丸、こんな感じです。さあ、書けたかな？それでこの間をこうやってつないでいきます。ほら、ほら洋梨だよ。どうですか？でここにね、ヘタがつくんですね。今日光はね、左上の方から来てます。はい。さあ、で、ここヘタですね。ヘタちょっと大きめに描きます。今日ね、葉っぱも描きたいと思います。ね、その方が絵としても楽しいしね。はい、これもお勉強の一つです。さあ、もう描けたでしょうね。そんなに難しい形じゃないですね。ここに、影を描きますよ。はい。さて、では塗ってみたいと思いますね。待ってください。はい、これが筆です。柴崎が使うのはね、この20号の丸筆。こんな太さです。ね。でももしあなたね、こんなに大きいのなかったらね、このくらいの細い筆でもいいですよ。はい。ね、これでも OK です。さて、では色を作ります。これが柴崎のパレットですね。色がぐるーっと並んでます。はい。では絵の具を溶きましょうね。まずここにお水をたっぷりと用意します。そして今日使うのはこのイエローレモンという色です。もしあなたがなかったらね、似たような色をね、使ってみてくださいね。これをたっぷりと溶きますよ。そしてこれに塗っていきます。よいしょ。透明すぎただからね、この下書きの鉛筆の線が透けて見えますね。はい。これ大丈夫ですよ。後で消すことはできます。さあ、たっぷり。大きい筆だと本当に伸び伸び塗れて、とってもやりやすいんですね。さあ、塗りました。この色をね、この葉っぱのところにも塗ってしまいましょう。はい。ね。さあ、こうです。では次です。このジョンブリアンという色を少し加えたいと思います。こんな感じです。パッパッパッと置くんですけども、でもね、実はあんまり塗らないとこあります。どことか分かった？ね。じゃあ今度はクリムソンレイクというこの赤を少し薄めてね、これも加えたいと思います。
そこに赤塗るんですかって言うんだけど、大丈夫。こうやってね、水の力で混ぜてもらいましょうね。はい。こんな感じです。もう本当に無駄に塗ります。ね。これが水彩の楽しいところですね。はい。では、今度は、こんなグリーンの明るい色ですね。これを使いたいと思います。この辺ですね。ちょっとずつこうやります。本当に少しずつですね。で、この洋梨のね、色の変化をここで表現しています。ほら、一人でね、こう、絵の具がね、水の力で混ざったでしょ。綺麗ですね。ここね、塗ってないですよね。ここ。光が当たってるからですね。ここもそうです。こういうとこ、結構大事ですね。はい。明るいところは、紙の白を残したり、あるいは最初に塗った明るい色を残したりして、光を表現するというわけですね。はい。よいしょ、こう溜まったのは少し取りましょう。ね。ちょっとこう丸くなって見えてきたかな。ではこれをさらに丸くするために日陰の色を作りますよ。暗いブルーにこっちの暗い赤を加えて、こんな色ですね。塗ります。まずここ、ヘタのへっこみですね。ちょっと塗ってから、ここです。ね。こんな感じ。はい。そしてここですね。一と塗っちゃいましょう。ね、透明水彩だとこう一気に暗く塗るってのは塗りにくいんですけども、そこをやってみましょうね。はい。光をこう来てますよね。だから当然、反対側がこのくらい暗くなるというわけです。では今度は、この中間の部分の色を作りましょうね。こんな緑がいいかな。はい。ここら辺ですね。はい。さっきの日陰よりは少し明るめの。で、しかもちょっと暖かめの色ですね。それを大雑把にこんな風に乗っけていきます。きれいに塗る必要はないですね。はい。そして強い日向、弱い日向、日陰。強い日向、弱い日向、日陰。こうなればいいですね。はい。こうすると立体感見えてきます。ここはね、大事なところですね。そして今きれいにした筆を用意しましたよ。ここの色をこうやってね、取ってしまいます。これは何かっていうと、反射の明るさというものです。ね。はい。こんなね。で、またきれいにした筆でお水だけここに塗りますよ。今度は床に落ちた影を描きますからね。はい。床に落ちた影ですので、思いっきり暗いブルーと、このぐらい色かな。ですね。それでこう塗ります。これも大きく触って塗ってしまいます。こうだよね。よいしょっと。こうやってね、大きく塗るというのは水彩画では大事なんですね。はい。ね、影を描いたら急にほらそこに置いてあるって感じになったでしょ。で、さらにもう少し暗い色を用意してね、ここです。ここをちょっと塗ってあげます。ほら、もっと地面に置いた感じに見えてきたでしょ。そうなんですよ。はい。さあ、だいぶできてきましたね。どうかな。さあ、ここでね、もう一押しですね。はい。もう、ね、こうやって大きく描きながらね、だんだんと、もっと細かいとこ、あるいはもう少し特徴あるところに迫るということですね。はい。では、この、弱い日向のあたりですね。ここにこうやって色を置きながら、もうちょっとずつこう色の変化をつけていきます。
ね、果物ですから、こういろいろと色の変化があるんですね。そういうのをこう見て描くといいですね。はい。またこれちょっと色をこう変えてますよ。ちょっと赤めの色ですね。はい。こうやってね、ちょっとずつ加えます。だんだんね、本物っぽく見えてきますね。最初は大きな立体感。そして今は少しずつその細部の特徴を色で重ねてるというわけです。でもそう言いながら柴崎ね、これでもう一歩日陰を暗くしました。ねえ、もっと立体感を強めています。透明水彩っていうのは乾くと少し明るくなるんですね。だからまたこうやって暗い色を重ねてあげるといいと思いますね。はい、じゃあ反射の明るさを残しながら塗っていきます。どうかな？さっきよりも立体っぽくなったかな？はい。ちょっとずつこう色を変化させてね。こんな感じですね。もう柴崎ね、結構そーっとした筆使いで、塗ってるんですよ。本当にこう紙に触る筆の圧力は軽くです。そうするとね、絵の具は取れたりしないんですね。はい。さあ、もうここまで来ましたので、今度はもっと細部を描きます。これですよ。ほら。ね。絵の具をこう弾き飛ばしました。これでね、ここをやります。パッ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 。ほら。どうかな？最初にこう洋梨見たとき、何か細かい斑点みたいなのあったでしょう。それをこうやって表現してます。これ面白いよ。ちょっと練習してね、このテクニックね、身につけてみてくださいね。はい。さあ、だいぶいろいろ書いてきましたね。これでもちょっとしたこうなんかね、特徴を書くと余計いいんですね。では今度ヘタの部分を書きます。こうやってまず暗いアンバー系の色ですね。バッと塗ってあげます。はい。このぐらい暗くですね。そうしたらここの色を取ります。よいしょっと。ほら、取ったら余計本物っぽくなったでしょう。ねえ、この透明水彩っていうのは先ほども言いましたけども、塗るだけではなくて色を取るというね、仕事もとっても大事なんですね。はい。では今度はこっちの方ですね。葉っぱの方を描きましょう。筆を平らにして、そのエッジを使って細い部分と広い部分で葉っぱの柄の部分と葉っぱの広い面を一緒に描いてしまいます。こうですね。はい。シュッと。ねえ。そしてこんなんやってね、葉っぱね、へりのね、ギザギザもちょっと描きましょう。さらにここですね。葉っぱの折れ曲がった感じを作るためにこうやって暗いところを塗ってきます。ほら、葉っぱっぽくなったよ。で、爪で葉脈を描きますよ。スッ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 とね。これ面白いから練習してみてね。はい。さあ、葉っぱもできてきました。いいね。はい。じゃあもう一歩ここの日陰だけねちょっと暗くします。で、この光の反対の部分ですね。そこがね同じ日陰でも特に暗くなってますので、もう一回こう色を重ねましたよ。はい。どうかな？さらに立体が強くなったかな？ね。じゃあ少しずつ細部をねちょっとずつ調整して、はい、これで出来上がりです。はい、書き上がりました。よいしょ。見えるかな？ね、これでしたね。
日本で言えばこれ、洋梨というものですね。はい。とてもこう、形が、球が2つ積み重なったようなね、だるまさんみたいな形で、わかりやすいですね。やっぱりこの基本的なお勉強というのは、形がわかりやすい、色がわかりやすいっていうね、そういうものから入っていくといいんですね。さあ、一緒に書いてみましたか？はい、ありがとう。ということで、今回、水彩が基本の木でした。今日もね、長い時間最後まで見てくれて本当にありがとう。また次回、違う画材ね、そして違うテーマであなたとお会いしたいと思ってます。それまでお元気にね、お過ごしください。はい。どうもありがとう。またすぐにお会いしましょう。はい。柴崎春道公式オンラインサロン、シバーツメンバー募集中だよ。シバーツなら YouTube では話せない、柴崎の特別なライブ配信を月1でお届け。さらに専用のアプリでメンバー同士がいつでもつながって楽しくやり取りができる。もちろん柴崎も頻繁に書き込みやコメントを返しています。柴崎がリアルタイムで、水彩画の基礎をあなたに分かりやすく教えるオンライン水彩画講座。メンバーになると割引価格で受講いただけます。毎月柴崎から出されるお題でチャレンジするお絵描きの会。出来上がった作品は柴崎がオンラインで公表いたします。メンバーが一堂に会して楽しくおしゃべりできるオンライン交流会。毎回大盛り上がりで時間があっという間に経ってしまいます。さらに柴厚メンバーなら柴崎に直接質問のし放題。オリジナルグッズも特別価格でご購入いただけます。そんな柴厚のメンバーが先日銀座の画廊でグループ展を開催。たくさんのお客様にご来場いただき、素晴らしいイベントになりました。さあ、いかがでしたか？会社や学校、地元の人間関係とは異なるアートが大好き、描くことが大好き、そんな仲間が笑顔で集う場所。それがシーバーツです。詳しくは概要欄をチェックしてね。待ってます。よろしくお願いします。